ホーリープレゼンツ求人インザブローが行く。今回捜索する会社は昭和30年創業、人を運ぶ仕事以上に接客業であるを理念に掲げるタクシー会社の五条交通。墨田区本社と江東区に営業所があり、ベテランから若手まで運転と接客には定評のあるタクシー会社です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、かしこまりました。お願いします。はい、それでは発信いたします。ちょっと観光もしながら回りたいです、あ、はい、今日が乗務初日です。乗務初日？こんなに若手の方って珍しいですよね。しかも新卒で。どうして入ろうと思われたんですか？あ、私ですね、こちらのあるタクシードライバーがと一緒にラーメンを食べてみたというサイトがありまして、はい、そちらをちらっと見て、そこで一緒にラーメン食べてたのがこの五条交通の社員の方だったんですよ。なんかタクシー運転手さんとラーメンを食べに行ったら、はい、めちゃくちゃ面白いと。五条交通では企業理念でもあるタクシー会社は接客業であるという認識を運転手一人一人に持たせています。また和気あいあいとした下町ならではの人情があふれ、お客様が心地よくご利用いただけるサービス提供にもつながっています。お待たせいたしました。スカイツリーに到着いたしました。ありがとうございます。はい、そうですね、毎日出る前には点検してから、見せていただくことってできるんですか？はい、できますよ。嬉しい。では五条交通本社へ参ります。はい、おー、ここが。ありがとうございました。どうもご乗車ありがとうございました。関根と申します。よろしくお願いします。はい、運行前点検を。五条交通では安心安全で快適な運転を提供するために、運転技術の教育はもちろん、しっかりとした整備点検を行っています。はい、ここまで入ってますねっていうことをちゃんと確認します。はい、あとこれ、ウィンドウォッシャー液で車体を揺らしてみて確認してみます。船が揺れてますね。はい、じゃあワイパーの方を動かしてみてください。あ、動いた。一個一個点検しております。よろしくお願いします。で、今日乗っていただいたんですけど、どうでしたか、お二人は？はい、一生懸命に。今年大学卒業の人っていうのは初めて入りまして、やはり新卒だということで非常にフレッシュで、素直で、これから期待したいと思ってます。ただ今日乗っていただいて分かったと思うんですけど、まだまだこれからというところもありますんで、運転技術ね含めまして、これからまだ教育をしっかりしていきたいと思っております。どうぞよろしくお願いいたします。うちは創業昭和30年創業のタクシー会社で、もう今年で60年迎えております。今なかなか若い方がタクシーで働こうという方も非常に減っておりますんで、うちは売上の前にまず運転手さんの生活だとか安全運転でも大事に考えております。敷居を設けることなくね、どしどしご応募いただければと思います。五条交通で待っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。